るわ。こんな畑多くてめっちゃ稲穂のいい匂いが。ここを過ぎるとここ曲がるとちょっとまた坂が低くなるんで、これを今から下ってまた折り返しで登ってきます。ではまた。稲川町の方に来ました。ここをね、この大きい信号を右行くと川西で、左に曲がると稲川のイオンの方に行きます。で、私はここで折り返しします。ここまで降りてくる必要なかったんですけど、ほんま緩い緩斜面がしばらく続いて、最後さっきちょっと映したきついところがあって、そこ登って終わりです。この辺のね、なんか坂なのか坂じゃないのかのような、この緩い坂が結構苦手で、なんか気持ちは平坦な感覚で行くんですけど、微妙な坂やから思いのほかスピード出なくて、で知らず知らずのうちにちょっと足削られてるみたいな。昨日と一緒でまた向かい風がね強くてちょっとしんどいんですけど、この辺からちょっと斜度が上がります。インナーに出てちょっとゆっくり頑張ります。こうやって登ってるとね、なんか楽じゃなくてしんどいんですけど、登ってる時より下ってる時とか車で通ってる時の方が坂がきついように思います。しんどいもん。
あーもうちょい。終わりです。これで桐畑の交差点に帰ってきました。